明日から JR 博多駅前で開かれるイベントに合わせ、福岡市の長浜屋台街では限定の日本酒が提供されます。この店自慢のとんぺい焼きと一緒に限定の日本酒もいただきます。これは進みます。福岡市中央区の長浜屋台街では明日から博多駅前広場で開かれる九州酒蔵開きに合わせ、糸島市白糸酒造の田中65花咲濁り酒が限定で提供されます。春の柔らかい日差しを思わせるような仕上がりになっていると思います。九州酒蔵開きは日曜日までですが、限定日本酒は来月7日まで屋台街の各店舗で提供されます。